原作へのリスペクトっていうのはさ、本当に強くて、原作だけで全10巻別巻以上10回以上読んでるんですよね。で、特にこの映画をやろうとしてからは、さらに読み続けて、映画の現場でも原作だけを持ってきて読んでましたね。それぐらい映画の、つまり原作へのリスペクトがあって、この映画を決意したということですね。それからまたもう一つは、テレビとの映画との違い、はい、これをまあ、ただで見れるというと、お金を取っていく映画との、明らかな違いを出さなければ、魅力を出さなければ、負けてしまうというのは相当意識しましたね。全てのことなんですが、はい、キャスト、これまず最初に目に見えるんですよね。それから今度はスタッフになりますね、見えない、今回のスタッフは日本映画としてはおそらくベストのメンバーが集まったと思います。最初撮影に入る前に本読みをさせていただいたんですけど、そこで出したものはこう今までのお芝居でやらせてもらっていたこうセリフの速さだったりトーンだったんですけど、今回は時代劇ということで、そうではなくてもう少しゆっくりめのテンポで喋るだとか、また全然違う時代のお話なので、そこは自分の中で初めての経験だったんですけど、何回もそういう読み合わせ、本読みの場所を与えてくれたので、くださったので、そこでだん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 この映画のテンポといいますか、私は幻の花魁という役自体がすごく自分にとって挑戦でしたし、あとは千葉言葉という言葉を使わせていただいたんですけど、馴染みのない言葉でしたので、これは一番苦労した点で、ギリギリまで方言指導の先生についていただいて、なんとか現場に。所作も所作指導の先生についていただいて、もと時代劇は何回か行ったことがあって、着物も普段着るのが好きだったので、基本的な所作というのは一通り覚えていたんですけど、また花魁の役の所作となると、自分が思っている以上にゆっくりだったり、一つ一つの動きの流れというのがすごく美しくなければいけなかったりしたので、そこはもちろん所作指導で習ったこともありましたし、現場に入って中村指導さんが一緒に考えてくださったり、ちょっと足の向きがこっちに流れた方がより美しく見えるというアドバイスをいただいたり、絵に映っていないところでも一つ一つすごく細かく一緒に考えてくださったので、はい、すごく助けられながら